キリンの木を見てる皆さん、はじめまして、松井まつりです。普段はみんなとお話ししたり、お歌を歌ったりとか、ゲームをして、とにかくアイドル活動を頑張っています。これからもよろしくだにゃん。はい、OK です。今ここまで可愛かったところまでね、切り抜いてあげてくれたらね、嬉しいなと思いますよ。まつりさん、Please take my lunch money. I only need your lunch and giggly to live. ランチマネー、お昼ご飯代、ありがとう。読めないんだけど、ギグリスって書いてある。まつりちゃんの笑い声さえあればいい。ありがとう。読めなかった。 Thank you。 激しにしてるわけじゃない。ギグリスって書いてあったんだよ。ありがとうございます。
で夢ぴりか。お酢に卵を殻ごと入れると卵はどうなるでしょうか。お酢に男の人ってこと。お酢に卵を殻ごと入れる。びっくりした。メスが卵を。バカバカバカ、本当にバカ。はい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 、はい、するバカや。はいはいはい、待ち待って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 待透明になるだよ、殻が溶けて。透明になるだよ。正解は殻がな溶けてなくなるんだよ。俺だから溶けてって言ったら、そういうことだよ、まずに。わっちゃんは赤くなる。うちじゃないよ、リスナーさんが言ってる。オスっていう方が悪くない？オスだよ、普通に男の方のオスだと思ったよ。オスをって言った。言った、オスって聞こえた。バカが。オスに卵を入れる。受精するんやろなって。はい。はい、すいません。
夫だけで何？